一文字さんの誕生日になりました。確かね、この子はね、にゃんこってか猫があんまり好きじゃないんだよな。俺とは合わないな。俺猫大好きだからな。商品券。これ誕生日プレゼント開けてみて、箱に入ってんのか、それとも封筒に入ってんのか。わあ、ありがとう。本当に僕の好み分かってくれてるね。喜ぶんかな。まあ人それぞれって感じやな。商品券で喜ぶって。ねえねえ、悪いんだけど数学の教科書を貸してくれない？このイベント全部あるな。うん、いいけど、どうしたの、忘れたの？実は今までの教科書全部お兄ちゃんのフル使ってたんだけど、数学は科目も中身も違うらしいんだ。ここで初めて知るんだな。お兄ちゃんいたのみたいな。え、そんなのどうして今さら？どうしてって、今まで気がつかなかっただけさ。僕勉強全然興味ないから。興味なさすぎだろ、頭悪い子か。やっ、おお、来たー。あ、一文字さんこれから体育なんだ。うん、唯一息抜きのできる授業さ。毎週これが待ち遠しくてさ、僕。じゃあね。ちょっともう一回言って、噛んだよね今噛んだよね。待ち遠しくてさみたいな感じになったぞ。本当に嬉しそうだな、一文字さん。いいねー。なんかこっちからこう誘って、あーことはこうもうなんか用事があるから仕方ないからごめんねーけど別の日どうって言われた時のね、この俺の安心感やべ。もうね、断られまくり。もう11月だよ。うんうん、じゃあ待ち。来た、文化祭誘うことができるぞ。1年目から。一文字さん、よかったら一緒に展示を見に行かない？いいよ。こいつら暇だな。こいつらめっちゃ暇だな。演劇部見たから科学部見たんだっけ。演奏学部見たんか。科学部見に行こう。ロボットだよ、ロボット。随分期待してるんだね。うん、どういう風のを想像してるんだろう。ああ、これあれか、あれだな、11人連同時攻略の時にすげえ見たやつ。科学部発表会にご来場いただき、これ見にもう見飽きたわ。ありましたわ。これ成功しないんだよな、なんか知らんけど。だから無視無視。あれってすごいものなのかな。まああんなもんじゃないかな。僕のイメージ、一文字さんのイメージってどんなの。かわいいな、ちょっと。おい、どうやら、実物と運営にかけられたものを期待していたようだと。はい、どう、今回の文化祭は最高だった。開けると開けないものだね。うん、祭りと一緒だね。あ、そっか、文化祭っていうくらいだもん。確かに開けなかったな。あれ、時間間違ったかな。ごめん、待ってないよ。お、服変わった。あれ、こいつ一年中夏服か。私服は関係なかったわ。でも遅れてごめんね。行って行って、じゃあ行こうか。最初の服装どんなんやったかな。ラッキー。あ、カラオケボックス来た。これまたミスらないようにな。やっぱりカラオケって。そんなことないよ、うまかったよ。うん、もう少し練習した方がいいね。難しく考えないで気楽に歌おうよ。いやいやいや、一番上だな。本当にそう思う？お世辞でも嬉しい。お世辞だよ。ガビーンってなるよ。今日は楽しかったよ。お世辞で。じゃあ途中まで。いやー、全然うまくなかったわーとか。けど俺はね、歌がうまいやつよりもね、気持ちよく歌っとうやつの方が好きだな。あ、間違いねえ。そろそろいけるんじゃないかな。一文字さんは呼びたくないから、あかねちゃんがいいんだけど、多分あかねちゃんはまだ無理だから、なんて呼べばいいのかな。あかねさん、あかねちゃん、あかねちゃんいいね。あかねちゃん、ほい、来た。おう、どうしたの。来た、もう言う今度やん。いいよ、やったね。
お、雪降ってる。あれ時間間違ったかな。ごめん。待った待った。お、すごい服装やね。よかった。でも遅れて。すごい服装だな。こんな服装あるか。やっぱサッカー観戦は燃えるな。好きな。全然好きじゃない。へへ、にやかにサポーターだけどね。僕も。じゃあそろそろ入ろうか。うん、サッカーも野球も全然知らねえ。サッカー詳しい方？全然。子供のとこからサッカー2解説してあげるよ。そんなには、でも見るのは好きだよ。全然わからないから詳しく教えて。難しい。はっ。僕は見るのもやるのも燃えるな。子供の頃からお兄ちゃんたちのチームに入れてもらって、塀入れまくってたのよ。へぇー。へぇー。へぇー、まあ、確かにな。なんか運動得意そうやったしな。じゃあ途中まで。お兄ちゃん番長だしな。というところで、12月24日、この日はクリスマス。もう、この辺はどうでもいいから飛ばします。はい、と、正月、おー、違うやつ、一着しか持ってなかったって言ったじゃん。あ、うん。どうかな。ああ。お母さんのだから古いけど。お母さんのか。なるほどね。お母さんにそっくりじゃない。バッチリ似合ってるね。かわいいよ。古臭い晴れ着だな。たんぱないな。そんな嬉しい。じゃあ行こうか。うん、うえーい。どうしようかな。健康その願い。よし、完璧。ねえ、ピチピチ。やるやる、ね、絶対やるよ。どれどれ、今年の運勢は？大吉、今年の俺は一味違うぜ。あかねちゃんはどうかな？まあこんな感じだったよ、あかねちゃんは。僕は引いてないよ。え？お金もったいないもん。お賽銭だけで十分十分。そうなんだ、自分は引かないのに誘うなんて、あかねちゃんって本当に人に気を使うな。使ってんのかそれは。君のおかげで幸先のいいスタートが切れたよ。どんだけ金ねえんだよ。改めて金なぜ、主人公金あげろや。ねえ君、ギリチョコでよかったら食べないかい？マジでもらう。え、ほんと？ギリでもなんでも嬉しいよ。残り物とはいえ、一応手作りだからさ。おえ、あー、あかねちゃんの手作り性なら信用できるね。ありがとう。あー、堂々とギリだって予言されると、すがすがしいくらいだな。うん。お、あかねちゃん遅いな。場所間違えたかな。ごめん、遅くなっちゃった。あ、あかねちゃんどうしたの、その格好。ごめんね、食堂忙しくってまだ上がれない。その上材料まで足りなくなって、僕買ってくるって言ってとりあえず会いに来たんだ。おー、めっちゃいいやつやん。そうなんだ、大変だね。じゃあ俺も買い物に付き合うよ。いいからいいから、ね、本当に。これがね 10% の確率であるやつなんだよな。 10% 引いちゃったな。すごい荷物になっちゃったよ。すげえな。うーっていう。俺に任して。覚えてる？この光景みたいな。ありがとう。そういや昔こんなことあったな。ごめんね。あ、階層ないんか。いや、いいよ。こちらこそ楽しかったよ。じゃあね、バイト頑張って。じゃあ、またね。あれ、これときめいてんじゃね。お、来たか、これ。来たか。さて、俺もお返しを渡すとするか。誰に渡そうかな。一文字。あかねさんに渡そう。あかねちゃーん。あかねちゃん、はい、お返し。チョコ美味しかったからさ。おう、わざわざありがとう。でも本当に美味しかったろ。いいね、料理を極めてる女の子は好きだね。よいしょ、今回はまたカラオケに来てまーす。おお、ね、春服。もう春ですよ。もう2学期になりました。2学期に
学級ー、さいぜい。二学期ですよ、二学期。いつもこれな、やっぱり魂が震える演歌だね。それなら知ってる曲多いよ。お兄ちゃんがよく歌ってるからお風呂の中で。一緒に入ってるのかっていうツッコミはないんだね。うん、聞きたかったな。今日は楽しかったよ。はい、と連続でデートでーす。今回は公園だったかな、確かな。あかねちゃんに聞きたいことがあるんだ。好きな場所。好きな場所ね。山とか海とか、あんまりお金の。あ、ごめんごめん、なんでもない。なるほどね。君はどうなの。俺はやっぱゲームセンターかな。真逆だってなるよな。今日はありがとう。じゃあ今日はどこを中心に攻めようかというところで、今回は響の中央公園に来てまーす。どこを中心に攻めようか。エロいなぁ。まあ餌をみんな求めてくるからね。全く同じやな。人懐っこくて可愛いよね。ごちゃごちゃちょ。不気味だね。俺たちもあげようか。そうだね。ドゥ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 ーパーン。来たぜ体育祭。まあときめきのマックスじゃないから多分一緒に走れないだろうな。二人三脚にしてもですよね。お前ですよね、知ってる。大活躍って感じだったな。でもちょっと寂しいな。え、誰も来ないの。マジかよ。おお、夏服になってる。一の字さん、一文字さん、ごめん。あれ、一文字さんになってる。ずいぶん待ったでしょ。別に気にしなくてもいいよ。今夜の献立とか考えてたらあっという間。ああ、やっぱ自分で飯作ってんだな。いいから。本当に気にしなかったみたいだ、よかった。めっちゃスカートじゃん。よかった。やっぱりカラオケって。これ全く同じだな。そんなことないよ、うまかったよ。なかなか時計のマックスならんな。難しいな、こいつは。じゃあ、ごめん。遅刻しすぎだよ、バカ野郎。本当に。さあ行くぞ、遊園地に今回は来てるけど、雨だな。雨で遊園地ってどこ行くよ。観覧車、メリーゴーランド。あれ観覧車こいつ苦手だっけ。メリーゴーランド。いやー、観覧車にしよう。観覧車確か大丈夫なはず。観覧車か。おお、大丈夫大丈夫。すごくいい眺めだったね。そうだね。なんか人なんかちっぽくって思うね。何もかもミニチュアみたいで面白かったね。実はこう恐怖恐怖症でそういうことじゃなかったんだ。いや、むしろこれ大丈夫とか言われそうやけどな。これかな。ほんとなんかおかしいよね。アクセス暮らしてるのが嘘みたいな。なんやねん。バタバタとかじゃないの。あいた、今日は、うん、この香り、この太陽、この熱気、海に来てます。全然海って気づかなかったな。海が似合うよ、あかねちゃんは。そう言ってもらえると嬉しい。よし、水着見るぞ。あれなんで後ろ向いてんだよ。なんで後ろ向いてんだよ。準備運動が終わったら思いっきり動くよ。泳ぎはプールで十分さ。思いっきり泳ぐよ。イエーイ、バッチリ。なんで後ろ向いてんだよ。今日は本当に楽しかった。おい、じゃあ途中まで。ちょっとやばいな、連続2回海来てしまったな。間違ったな普通に。今回は前向いてこい。なんで後ろ向いてるの。なぜ後ろ向いてるんだよ。これ一番上ダメだな。就活対応が気持ちいいなと思ってさ。うん、ほんとほんと。でもさ、そしてからの、これが初
めてとか久しぶりとかだったら。ですよねー。よっしゃー、今日は遊園地来てまーす。そうだね、いろいろいろんなアトラクションで遊べそうだね。てかあれだな、デート同じとこばっかり来てんな。どこに行く？もちろんメリージェットコースターだよ。このコースター、値段は、あ、はいはいはい、オーケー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 、同じ質問オーケーオーケー。すごい迫力だったね。うん、久々だったから本当にすごかったよ。もう一度乗ろうよ。うん、乗ろうよ。あ、ジェットコースターね。あ、もうすぐナイトパレードが始まるよ、ね、もちろん。いいこと言うね。でも残念だけど、もうすぐ終わってしまうね。終わってしまったら悲しい気分になるよね。一番しょうがないな、ずっと二人で一緒にいたいってことないな。下か上だね。真ん中だな。小さい頃からこういう時、いつも帰り道が寂しかったんだ。でも今日は大丈夫だから。それわかるわ、ちっちゃい頃は特にわかるわ。今は割とそんなことないんだけどな、まあ、いつでも会えるっていう気持ちの方が強いからな。今日は楽しかったよ。じゃあ途中まで一緒に帰ろうよ。なかなかときめきどマックスなランナーやばいな、ちょっとまずいな。ご視聴ありがとうございました。この動画が良かったらチャンネル登録をお願いします。コメントも待ってるんで今後もよろしくお願いします。じゃあねー。